った奪ってからマルセル・ヒアン、マルセル・ヒアンが運ぶ、マルセル・ヒアンが運びながらパスを出した1対1だ。いやー、ここで貴重な追加点、ディフェンスの吉野恭平の得点、鮮やかなカウンター返した。イッサム・ジャベリー上がっている、ヌゴラを取った、ファンガラー惜しいですね。もう今のなんかまさしく奪ってからの1本、長いボールが入ります。右サイドの浅野雄也へ、さあここはうまく吉野がカバーに入りました。マスキン入りを狙います。足元ディエゴ・オリベイラ粘る、浮かせていって奥野でしたが、いい出足で奪った吉野、左使って長谷川、小川、井上、吉野、ミドルレンジシュート。もうこれだとなかなかセレッソのこう 4-4 のブロック崩れないですから、はい、うまくスライドできますし、通りました。太田の足元、後ろからガクラが行きました。いい形だったと思います。さあマルコス・ジニオレというところですが、ここは吉野がカット、そしてカプリ動きを見せています。石毛、山本、石毛のところ出た、これは横浜市狙ってます。下は跳ね返し、さあ拾った柏は縦、奪ったボール、下のところに戻したボールが流れたが縦に鎖、これがところの新潟、非常に多く見られるようになっていった。そしてこの山本リフト、ファーストタッチジバリに出します。ただうまく取った吉野、そして自ら前に行きます。大島の浮き球、東野が来た、東野が来た、惜しかったですね。タグを持っています。斜めのボールが入りますが、吉野もヘディング、小川圭次郎ワンタッチでマルセロ、後半のスタートに中原が入ってきて種田に変えて、このカプシャーバー奪った横浜石、横浜石がそのままのポジションに、はい、塩田がボールを受けた、あーと構えには繋がらない。ここも管理に入ったのは吉野だけじゃなく、リスク管理含めてやはりカウンターの対応というのは非常に大事になると思いますね。スローインです。今日は右のサイドですね。さあショートからクロスボール、うん、フェスに行く速さっていうのも前半の途中から横浜市の方が出てますから、はい、でそこからまたボールを奪って攻撃の形っていうのも作れてますよね。よしのいいボール、いい形でリズムは作れているけど、なかなか最後決めてないなっていう感じでゲーム進めると思いますから、監督が、いやー、チョン・ソンリョン今時間かけてよかったんですけどね。はいはいはい、縦へのボールですが、ここは跳ね返される。さあ遠目から吉野のシュートは強烈ですが、しっかりとキャッチをします西川です。さあ寝たらびのところは吉野、車屋です。預けて車屋が出てきた、こう入れながら吉野を使っていきます。あんまり後ろ後ろにはなりたくないですよね。大田抜いた、吉野、そして右が空いているが、萩原と山下、吉田返して一味が対応しています。ここは吉野行かせてマルセロ・ヒアン、胸コントロール、近藤です。ラウロミネイロ、高井がつく、高井がつく、高木です。高木からスペースの大田を狙います。吉野がいました。前熊がうまく運んで縦スペースと吉野、よく粘った。さあその脇のところをついていって斜めに入った、うん、田中、エゼキエウから田中です。ボール保持広島、サウロミネイド、うまくボ
オープンな展開になってきました。そうですね、はい、吉野スライディングで処理、ファンガラーノが中央入っています。シゲ頭越えてファンガラーノ、惜しかったね、はい、入れるか手塚、そしてここ左サイドバックの菊池が、はい、まあ、いろんな景色が見えると思います。逆にそのブロックを飛び越すパスです。速いロングフィード、まあ、横浜 FC の方も失点は多いんですけど、得点というところで言いますと開幕の名古屋戦で得点なかった以降はずっと、まあ、打っています。川崎差し込むフリック、遠野後ろから飛び込んできました。宮代惜しかったですね。折り返す、カットして前線へ、小山津浮かせる、橋間ヘッド、マテウス・サリオ背後へ、吉野がブロックしました、はい、ルキアン、これもカブリーニが狙った、そうですね、名古屋戦は、はい、プレーをしています。しかも1点を守りきるためのこう、ね、大事にしたいですね、はい、今まま右のサイドバック、そうですね、ですね、もうセンターバックでもプレーできました。はい、秋山から行かせませんでしたよ。一周してドリブルで振り回す、中に入ってきたグランダーのボール、なんとかクリアしました。さあ大きく動き、サイドチェンジから中に入っていく田中の折り返し、中村から菅田のクロス、スライディング吉野、今打ちボール、お縦にまず来た、これ吉野行った、あファール、高尾アンダーラップから折り返そうというところ、高尾抜けてきてここで出した、まだあります。インサイドの、はい、まずセンターバックで後ろを固めながら。